千尋でブレイク。皆さんこんにちは、千尋です。そして瀬川よしみです。さて、今月の22日、はい、4月22日は、はい、暦の上で言いますと大暑、大暑、一番暑い季節ということですね、なんかこの暦の上ではっていう会話をすると、うんはい、なんかちょっと大人な気分な感じがするんですけど、ちょっと風物詩的な、うん、ですね、ですね、まあ、この体感する季節と暦の、ね、季節が違うっていうこともあるんですけど、はいまあ、この一番暑いっていう意味では合ってるかもしれませんですね。まあ、暦の上では、はい、と言っといて何々だけれども、うん、で続いて、ね、まだまだこうですけどとか、そうそうそう、うん、もうすっかりこうですけど今だとかね、うん、いろいろあると思うんですが、それだけ全然違うっていうことですよね。そうそうそう、今ね途中から微妙にずれているでもあの大寒だけはぴったりって思いません？あ、一番寒い、そう、うん、1月の20日あたりの、大寒だけは見事に雪降るなみたいなあ、毎年思うんですけどね。ですね、うん、いや実は、うん、このね日本人が大切にしている二十四節気、はい、あるんですけれども、ええ、実はこれ2012年に21世紀の二十四節気、はい、ややこしい、21世紀の二十四節気、新しい時代のってことですよねそうそうそう、はい、なんかあの活字にするとすごくはっきりわかるけど読むと21世紀の二十四節気って何世紀だみたいな、ね、21なんか24なんかって、ね、みたいな感じですけど、はい、その21世紀の二十四節気を作ろうと、はい、日本気象協会が2012年に提案されたそうなんですよ。思い切ったことをおっしゃいましたね。そうなんですよ、ええ、その旧暦から新暦に変わったところで、うん、どうしても暦のズレがあるから、ええ、それをピタッと合わせませんかと提案したわけですね。なるほどね。今の感覚、今の季節に合わせてずらそうと、ええはい、そうしますと、はい、大賛成でいくと思いきや、うん、たくさんの大反対の意見が殺到したそうで、その理由としては、はい、もうこの暦の上では春とか、うん、暦の 上ではうんぬんが定着して、うん、それが文化になっていると、だからこれを残したい、残すべきだという意見だったそうです。いや、うん、私もそれに賛成ですね。あ、わかります、うんうんうん、私もちょっとそこに入ってるかも。うん、確かにずれてるんですけどね。ずれてること多いんだけど、うん、なんかそれがあるから、うん、勇気づけられたりとか、なんかありますよね。なんか感覚的に喜びがそこにあるっていう近いものがあるんですね。まだ少し寒いんだけど、うん、立春って聞いたら、うん、ああでも絶対春は来るんだからっていう気持ちになったりとかね。そうそう、うん、ですよね。ありますよね。ほんとほんと、あの春を迎えるあの立春の頃の二十四節気ってなんか嬉しいですよね。そうですよね。そうなんですよね、うんうん、だから本当にやっぱりこう日本人ってそれだけ何かこう繊細な感性っていうものをすごく大事にする、ね、人種なんだなっていうのがわかるんですけれどもね。そうですよね、うん、実は、はい、金子みすずさんの詩の中にも、うん、暦を歌っている詩があって、はい、これまた可愛らしいんですけれども、暦と時計っていう詩があるんですよ、はいはい、ちょっとねここでさらっとご紹介してみましょうかね、うん、金子みすずさんの暦と時計。暦があるから暦を忘れて、暦を眺めちゃ4月だというよ。暦がなくても暦を知ってて、利口な花は4月に咲くよ。時計があるから時計を忘れて、時計を眺めちゃ4時だというよ。時計はなくても時間を知ってて、利口な鳥は4時には鳴くよ。はい、確かに
お花とかね、うん、自然界のその動物とかね、はい、そっかも、彼らにはですね、カレンダーなんかないですもんね、ないですもんね、ないですしね、そうなんですよね、うん、あの前にこの番組でもちらっとお話ししたと思うんですけど、うん、はい、私の家の裏の林にフクロウが来る、はいはい、ね、すごい面白い声で泣いた、そうでしたね、泣いたっていう、あのフクロウさんが実は土日限定で来ていることが分かったんです。本当最初気づかなかったんですよ、はい、でも毎日来てないなと、である日あ土曜日に来たと思って、で翌日日曜もあ泣いてる今日もいるんだ、うんうん、月曜日あ今日いないないなくなった、でその翌週、はい、また土曜日にあ来たってなって、それが1ヶ月以上続いて、じゃあもう完全にそのサイクルで彼が動いているという、そうなんですでもほほほって言ってくるんですかもうね、いやあのほほほほほはね一日きりです。あそうそうなんだ、あとは割と普通ほほほほとかでも結構独特ね、な結構陽気なんですよね。でもそれがフクロウの習性を調べたら、あの鳴くフクロウって求愛行動らしいんですよね。はあはあ、でも本当は土日に求愛しに来てるんですか。そうそうそう、土日婚みたいな週末婚みたいなあらあら、フクロウさんもねいろいろあるんですよ、ね、平日どっか違うところで家庭を持ちえ土日元気元気元気みたいな、あら不思議なんですよね、見てみたいですねそうなんですよ、でも日にちちゃんとね計算7日周期で動いてるんだ、すごいですねそれはね、そうなんですよ、あらいろいろありますね、いろいろありますね暦って思いつつ濡れ場や人の見えつらん夢と知りせば覚めざらましを小野小町、曲は日本の和歌を歌った千尋さんの曲です。夢のあなたに、
みすず心のメッセージです。このコーナーでは毎週一編ずつ金子みすずさんの詩をお届けしています。はい、今日は、はい、隣村の祭り。隣村、うん、はい、ね、長門市仙崎のいろんな場所でお祭りもね、たくさんね、あって、その中でのお祭りの様子なんですけれども、うん、さあどんな心情でしょうか。ではご紹介しましょう、はい、金子みすず童謡全集美しい町より。隣村の祭り、金子みすず。柿の中から見ていると、いろんな色が過ぎてゆく。みんな東を指してゆく。影もぞろぞろついてゆく。白いほこりも舞ってゆく。西へ行ったは空っぽの、古い荷馬車が一つきり。じっとしてるは生け垣の白いむくげと渡しきり。お祭りなんかつまらない。私は行きたかないけれど、今日はあんまり良い日和。お目目つぶれば足音が、みんな東へ過ぎてゆく。はあ、楽しそう。ね、いろいろお祭りに対しての思いってね、うん、いろいろありますよね。ね、うん、もう駆け出していきたいお祭りへの思いもあれば、うん、こういうふうにもうつまんないって思っちゃう、うんうん、ね、自分の地域じゃないところのお祭りをそういうふうに眺めていたり、ね、なるほどね、うんうん、いろいろありますよね。なんかちょっとちっちゃい時のことを思い出したりしましたね。これは、はいはいはい、ね、本当にこれから夏のお祭りがね、うん、本来ならこう賑やかに開催されるところが、あ、まあ、今年もちょっと自粛っていうことが多いですけれども、そうですよね、うん、またこうやって思い出したり、うん、こう刺繍で味わってみたり、いろんな楽しみ方をね、あ、本当に、うん、されてみてください。街で会った母さんと子供、
千尋さんの歌で明日でした。それでは後半名言のコーナーです。はい、今日は、はい、ドイツの詩人といえば、はい、ゲーテ。おお、来ましたね。来ましたね。来ましたね。巨匠ですね。巨匠ですね。その言葉です。はい、現在の姿を見て接すれば人は現在のままだろう。人のあるべき姿を見て接すればあるべき姿に成長していくだろう、という言葉。現在の姿そのままを見ていて接したらそのままで、あるべき姿を見て接すればあるべき姿に成長していく。なるほどなるほど、うん、なんかの子供に対してそうかもしれないですね。あー、なるほど。子供は絶対そのままじゃないですからね。うんうんうん、まあ、大人になっても、はい、その時のその人ではずっとそうじゃない、うん、そうですよね。人っていろんな思いによって変化していって成長していきますからね。そうですよね。やっぱりその自分の相手を見つめる時の心のフィルターがきっとかかってるんでしょうね、相手を見つめる時ってね。はい、だからその自分の心をどういう方向で相手を見つめているか、接しているかでしょうね。そうですね。相手も変わっていくし、うん、その相手に接している自分自身もずっと今の私ではないですね、うん、ないですよね、うん、なんか不思議ですよね。あの久しぶりに会ったりすると、うん、自分は変わってないつもりでも、うん、相手がすごく変わって見えて、あ、でその時にあれ自分が変わったのかな、相手が変わったのかなって考える時とか、そういう時もねあったりするんですよね。ですよね。そう、ね、このゲーテの、うん、やっぱり言葉の奥深くにはね、うん、いろいろなこう時間の流れを感じますけれどもね、昔も今も大切なものって変わらないから、うん、こうやって名言としてね。そうですね。ずっと残るんだろうな。いや、いろいろ学べますね。うん、学びます、うん、国も文化も違うけど、はい、大切なものは何も変わらない、うん、ね、曲は千尋さんの歌で、アベマリア。
千尋さんでアベマリア、これも時代を超えて、そうですよね、愛される曲ですね。はい、三大アベマリアの一つ、カッチーニ作曲のアベマリアです。はい、はい、本当に時代を超えて、いいものはいいっていうものに出会えますね。そうですね。はい、またいろいろとこの番組でもね、紹介していきたいと思いますが、はい、思いますが、はい、さて来週の千尋でブレイクなんですけれども、はい、今頑張っていますね。高校野球の中継が放送された場合にはこの番組は休止ということにさせていただきます。はい、雨天の場合はまた皆さんとね、一緒にこうやって、お耳に接することができると思うんですけど、うん、そうですね、うん、またこの夏のね、高校野球って本当にパワーをいただくので、うん、またそこから皆さんもいろんなね、エールを送りながらも、その高校球児からパワーをいただいて、うん、ね、頑張って夏を乗り切ろうと思いますけれども、ね、うん、さあまた来週お会いできるか、高校野球か、はい、ということで、まあ、ずっとラジオつけとっていただいたら、本当ですね、嬉しいかと思います。はい、じゃあまた次の機会にお耳にかかろうと思います。はい、お相手は千尋と瀬川よしみでした。